はい、ありがとうございます。先ほどまでは高橋さんが専門学科を卒業してニューヨークでどこに住んでて何をしてたかみたいなところをお伺いしたんですけど、もう少しこの動画では深掘りをさせてもらおうかなと思ってます。ニューヨークに3年間いらっしゃったじゃないですか、はい、ニューヨークに3年間いらっしゃってみて、3年間で英語はめちゃくちゃ上達しました？苦手なんですよねニューヨークに行ってもあんまり、そうで、やっぱりネイティブといなかったからっていうのもあるのかな。やっぱりハイチ人といたからっていうのもあったかもしれない、うん。実際3年間の間はずっと日本食のレストランで働かれてたんですか？働いて、主人のお友達とかってなると全くのネイティブではないから、はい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 、だから本当に日常会話ですね。なるほど。ビジネスとかまでのスペシャルな英語とかはダメですねなるほど。実際旦那さんとはどこでお知り合いになられたんですか？クラブですよ。じゃあニューヨークのクラブで旦那さんと会って、そうだったんですね。そうです。旦那さんは当時もニューヨークで働かれてた？当時はカメラマンのアシスタントをやってて、ちょうど辞めた頃だったのかな。じゃあそこでお知り合いになられて一緒に住み始めたって感じなんですね。ちょっともう一個聞いてみたいんですけど、うん、ニューヨーク、マンハッタンで治安悪いところにどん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 ね、そうですね、都落ちしていくって話だったと思うんですけど実際危ないことありました？なんか友達の家にいて、早く準備してよとかってみんなで言ってて、その子はタラタラしてたんですよ、うん、で、やっと準備し終わってドアを出たらババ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 ンって音がしたんですよ、はいはいはい、でキャーっていう声がして、で、なんだろうねとか言って車の方に見に行ったら、はい、友達の車ボロボロですよ。なんで？銃撃。何の銃撃？一人道路の真ん中に倒れてたんですけど、はいはいはい、多分ドラッグディーラーかなんかで警察官が一斉に撃ったんですよね、うん、みたいなんですよ、はいはい、でその流れ弾が全部その車に当たっちゃって、そう、後ろのガラスとかもバリバリなわけですよ。いや、もう対角線上にあったってことですね。そうで、これもし友達がタラタラしてなかったら、うん、乗ってた乗ってたえ、それニューヨークっすよね？ニューヨークです、ニューヨークです。そんなことあったんだ。そんな時代でしたから。それ本当運が良かったですね。本当です、本当です。それが一番危ないって言ったら、ね、あとは最後の家とかも引っ越してすぐ2日目か3日目ぐらいに夜帰ってきたら、ドアの前でダーって車の中で死んでましたね。え、なんで？撃たれてましたよ。最後のアパートが、そこのエリアは危ないところだと。うん、で、英語圏じゃないんですよ、そこの地域だと。え、そうなの？そこのブロックだけもうスパニッシュしかいない。そうすると英語通じなくて、うちの近所、はい、だからもうみんなそこにいる人はずっとスペイン語でどうしたこうしたっつってわやわやわやしてましたね、車の。マジ？うん、怖っ。そうなんですね。そうです、そうです。もうそんな時代です、本当に。だからもう本当に前の家とかも、はい、2番目の家とかも、はい、週末とかはずっと周りにクラブがあったんで、うんうん、そのワンブロックの中に3つ当時人気のあるクラブがあったんですよ。週末昼過ぎ起きて出てご飯でも食べに行こうかっていうと、普通に使用された注射器とコンドームが落ちてました毎週いっぱい。そうなんだ。だからそれを踏むのが怖かった。危な。だって踏んじゃったらエイズになるかもしれないじゃん。そうですね。それが一番怖かったかな。だから。なるほどね。じゃあそういう時代だったんですね。そうですね。でちなみに3年間いらっしゃったじゃないですか。そっから日本に戻ってきっかけって何かあったんですか？もういい加減仕事しないとな。あ、なるほどね。なるほどね。あ、で実際に旦那さんも一緒に来たって、ね。そうですね。なるほど。あ、じゃあ日本に帰ってきてからは高橋さんは何されてらっしゃったんですか？そのまんまスタイリストになりたかったんで、スタイ、あ、うん、最初はでもお金もすってんてんで来てたんで、うん、お金貯めなきゃっていうので派遣でレストランのバイトしてました。あ、そうなんだ。あ、じゃあそこでレストランのバイトしたり最初はしてたと。そうそれで半年ぐらいしてたのかな。それでお金貯めて、うんうん、で1回旦那のグリーンカードがあるから1回ちょっとニューヨークに戻って、うんうんうん、でまた戻ってきて、それでアシスタントやりました。へえ、うん、具体的にスタイリストさんって何やるんですか？私は衣装とか、まあ、あと小物とかも集めたりするんですけど、はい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 、まあ、基本的に洋服ですね。それってもともと専門学校は服飾系じゃないですか、うんうんうん、もちろん、うん、そっちの業界に行くっていうのはよくあることだと思うんですけど、でも一回ブランクとしてニューヨーク時代があるじゃないですか、どうやってそういった就職先見つけるんですか？だって学校はスタイリストの斡旋はしないですもん。あ、企業はあるけど、ね、個人だから。なんで、まあ、どっちみち学校をすぐ卒業しようがしなかろうが全然関係なくて、うん、あ、そういうことですね。でももうつてもこれも何にもないわけじゃないですか。いや、そうですよね。ちょうどニューヨークに行く前にコマーシャルフォトっていう専門誌があったわけですよ。でそれが最後の方にアシスタント募集とかの項目があるわけですよ。はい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 。でそれでちょっと気になってるスタイリストさんのあれをメモって大事に持ってニューヨークに行って、はい、あ、なるほど
それだけが唯一の杖ですから。はいはいはい。で帰ってきて、でそのあれを見て電話して、はい、アシスタントになりたいんですって連絡したんです、はい、え実際どうでした、すぐになれるもんなったんですか。そうなれましたよ。ちょうど募集してたみたいです、たまたま。たまたまね、うん、でも3年前の募集を見てたわけですよね。そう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 、まあ忙しい方だったんで仕事が入ってツアーの仕事が多分あったせいだと思うんですよね。日本ぐらい抱えてたからアシスタントがもう1人足りないっていうので急遽募集してたみたいで、だから5人ぐらいあの面接来てたみたいですね。実際じゃあスタイリストさんとかだったら、うん、モデルさんとか、まあ、俳優さん女優さんの方に対して何かされるって感じですか。そうですね、うん、一番高橋さんスタイリストとしてモデルさんとか女優さんとかついて、うん、印象的だったこととかだったりするんですか。印象的っていうか、はい、やっぱりね女優さんって何が綺麗って肌が綺麗なんですよね、はい、あそうなんですね、うん、形もだけど、はい、もう肌が圧倒的に一般人とは違うんですよ。そうなんですね。ついてた方で肌の綺麗な方がいらっしゃって、はい、その人はものすごい洗顔してました。洗顔、うん、洗顔でそんな変わるもんなんですか。洗顔なんですって。でも特にすごいエステに通うとかそういう方じゃなくて、はい、で撮影こうやって来るじゃないですかスタジオに。そうするとまず顔を洗って基礎化粧して、化粧水とか基礎化粧水とかはいいの使ってるんですけど、パックはもう普通のやつでパンってやって、うん、でそれをしないとヘアメイクしないんですよ。それまでメイクさん待ってて、はい、そこから始まって帰る時は全部落としてもう一回基礎化粧してパックして帰るんですよ、はい、すごい。で次の現場がある時とかあるじゃないですか、はいはい、そうするとまた落として次の現場に入って、はい、で現場に入ってまた顔洗って基礎化粧して、え、嘘でしょ、すごい。メイクしてでまた帰る時にはそれを取って、はい、基礎化粧してパックして、だからまあそれが3回あれば3回あります。すごいな。で家帰ったら寝る前にまた顔洗います。はいはいはい、はい、でものすごい綺麗。でもその方は結構有名な方なの。有名です、有名です。そうなんだ。なんか他にもそういうエピソードありますか。アシスタントの時うちのボス、はい、やってたんですよ。やっぱりすごいですよね。何がすごいんですか。気遣いがすごいんだ、うん、だからじゃあ衣装合わせ行ってきてって、はいはい、うちのボスが行けないから一人でお宅行って衣装合わせして終わったらカレーママが作って用意してくれてて、すごっ、みほちゃん食べてってって言って、はい、でもうすごい緊張で食べるとかそれじゃないけど、ねね、でもお断りするのも失礼だからじゃあいただきますってもう広いリビングで一人でこうやってもう味も何にも分かんないですよ。でしょうね。ものすごい緊張してますから。だって食べることも緊張しますよね。そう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 、ね、でも19歳のお誕生日の時に当時なんてものすごい忙しかったじゃないですか。お誕生日で疲労のレストランでパーティーやってその後クラブ行ってで最後みんなお家に流れたわけですよ。そうしたらもう忙しいのにどのタイミングでどうやってやってんだろうって思うんですけど、うん、カレーと牛丼が用意されてるわけです。何十人って来てるんですよ。え、それは買ったもの。いやいや作ったやつ。手作りですよ。すごいね。ママの手作りで当時皆さんタバコ吸われるじゃないですか。全銘柄が置いてあるんですよ。やば。だからやっぱりそれぐらいの気遣いでお仕事されてるんだな皆さんと思って、そうやっぱりすごいなと思いました。実際スタイリストさんはどれぐらい勤められてたんですか。今でもまあやってるんですよね、ちょっとだけ。うん、ね、今はもう病気もしちゃったしキッチンカーのやつもやらなきゃいけないから、うんうんうん、たまにですけど。あ、そうなんですね、うん、なるほど、ありがとうございます。ちょっとスタイリストのお話になっちゃったんですけど、うん、次の動画では本題である今高橋さんがキッチンカーで何してるのかみたいな部分のお話をお伺いしようかなと思います。はい、この動画が面白いなと思ったらぜひグッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。はい、じゃあ本日はありがとうございました。